ナミさん、お疲れ様です。今日からちょっとね、背景画像変えたんですよ。まあ基本的には同じような波の雰囲気とね、それから富士山、それに旅をする漁船ですね。こちらの方があります。漁船というか、商船ですね。商売の船ですね。たくさんの荷物を積んで、港から港へ旅をしてね。で、利益を出していくという形でございます。まあご覧のように、荒波に揉まれながらも、富士を目指していく富士見の船ということかもしれません。さあ今日は2月14日バレンタインデーですけども、やっぱりね、昔のビジネスを考えた人ってのはね、あれでもないこれでもないっていう風な形できっかけをつかもうとして、バレンタインっていうものに目をつけたのかなと思います。最近はね、ハロウィンとかね、それから恵方巻きみたいなものもこの日本にすっかり浸透してきて、まあ20数年前私がねスーパーの店員をやった頃は考えられなかったですね。ハロウィンだとか恵方巻きだとか、バレンタインはね相変わらずあったわけなんですけども、でも最近はバレンタインのチョコの割りチョコっていうんですか、ああいうのを販売してご家庭で崩して溶かしてオリジナルチョコを作るみたいなね、まあそういうのがちょっと受けてるみたいで、以前は出来合いのチョコレートを買ってきてラップに包んでプレゼントみたいな形が多かったんですけども、最近はそういった義理チョコの文化よりも、まあ本命チョコに一本に絞るみたいなことになってるのかもしれません。まあいずれにしてもこの年になるとね、バレンタインデーでドキドキすることもなくなってしまって、まあなんだか青春のほろい苦い思い出だったなぁと思うわけなんですけども、ナミさんの方はいかがでしょうか。そして番組をご覧の皆さんはね、バレンタインデーでなんか思うところはあるでしょうか。まあいくつになってもね、モテたいという気持ちはまあ誰にでもあるんじゃないかなと思います。少なくとも嫌われるよりは好かれていたいというふうに思いますよね。まあですんで、いろんな方に気を使ったり忖度をしたり駆け引きをしたりとか、どんどんね、好かれようと思うがために、どんどん殺伐としていくところがねあるのが、なんとも皮肉な話でございます。まあ私が思うのはね、人を好きになることと人を嫌いにならないこと、まあこれができてればいいんじゃないかなと思うんですよ。で、多くの方は人に好かれよう、人に嫌われないようになろうというふうに思っちゃうんですけどね、これはなかなか人の気持ちですから、難しいところがあると思います。でも自分の気持ち、これはコントロールできますから、どんな人でも好きなところを見つけていこう、どんな人に対しても嫌いなところを見つけるのはやめようと、こういうふうに思うと随分と世の中開けていくのかなっていうところでございます。さあ今日はね、そんな形で動画の方終わっていこうと思いますけども、今日のあなたの運勢は、それでは行ってみよう。